配、薩摩支配、アメリカ支配という奄美の長い苦難の歴史から、私は人間として生きる根本原則を学びました。この根本原則とは、弱きを助け、悪しきをくじくことにあります。この原則に従って、私は命だけは平等だの理念に到達しました。この理念を生かし、世界中に広めるためには、まず故郷奄美の医療から始めなければならないと決意しました。人口11万余りの奄美群島区で、7つの病院と30の医療福祉施設、CT7 台、MRI5 台という規模で離島医療を担ってきました。私が皆様方にお約束した奄美のすべての島に病院を作り、奄美を日本一、世界一の医療福祉の島にするという約束は達成されつつあります。しかしながら、離島僻地の医療を持続させ、発展させていくためには、並々ならぬ努力と覚悟が必要です。医療福祉に携わるスタッフの皆様の高い倫理観と使命感と献身的な努力合わせて、関係する行政当局をはじめとする地域住民、自分たちの島の医療福祉は自分たちで守るという覚悟と不断の努力、これらが合わされて初めて離島僻地の医療を守ることができるのです。私がこの度不自由な体を顧みずに教授を訪問したのは、まず特集会職員に奄美の医療福祉にかける私の覚悟を伝えるとともに、住民の皆様のご協力をお願いするために参りました。長期化する基幹産業の低迷、それに伴う人口の減少という極めて困難な中で、奄美の医療を持続発展させていくために皆様のご協力をお願いします。私は10年前から ALS という難病にかかっています。体内の筋肉が萎縮し、全く動くことも呼吸することも食べることもできませんが、頭脳は正常でますますさえ渡っています。私は今幸せです。神が私に日本中、世界中で困っている人々のためにもっと働けと言ってくださっているのだと思っています。人生は苦しいことが多いほど豊かになります。天は私の人生に苦労が足りなくて、もっと幸せにしてくれるためにこの病気を与えてくれたと感謝しています。特集会は現在日本でも10カ所以上のプロジェクトを同時に進めています。また世界的には2006年12月、ブルガリアの首都ソフィア市に1016床の総合病院をオープン。東ヨーロッパ、イギリス、ロシアからも注目されています。ケンブリッジ大学病院幹部もソフィア病院を視察。規模の大きさや健全に運営されていることに驚き、財団理事長ら幹部が来日、沖縄・奄美の病院と福祉施設を見学し、特集会のノウハウをケンブリッジに持ち込めないか、ケンブリッジ大学敷地内に病院を作ってほしいと打診され、現在協議中です。ロシアの天然ガス会社、ガスプロム社の関連会社、ソガス社からも4カ所同時に病院を作りたいと相談を受け、まずモスクワに1000床の病院建設を協議中です。アフリカではチュニジア、モザンビーク、ザンビア、ジブチ、ギニア、ウガンダ、カメルーンの7カ国に透析センターをオープン。さらに今年中に10カ国に開設予定で、またアフリカ開発銀行の 70% 融資でアフリカ5カ国に病院を作る計画も進めています。ブラジルではバチスタ手術で有名なランダス・バチスタ先生と一緒に100床のドクタートラオ心臓病院が今年の2月にオープンいたしました。さらにタイの元副首相チャムロン氏に透析機
機器を81台実装し、透析センターをオープン。安い金額で貧しい患者さんにも医療を行っています。インドネシアではバリ島のタバナン県立病院に透析機器10台を寄贈。スマトラ沖大津波で被害を受けたバンダーアーチェのアビリン総合病院には5台寄贈し、透析医療の再開を実現しています。ラオス、モンゴル、ネパールの国々にも10台ずつ透析機器を寄贈し、透析センターをオープン。引き続き病院建設も協議中です。特集会は外国で病院を作り、利益が上がったらその国の医療福祉に還元し、外国から1ドルも持ち出しません。命だけは平等だの理念は着実にふるさと奄美から日本世界へと広がり始めています。そして何よりも奄美の病院施設をできるだけ長く続かせるようにしたい。奄美の医療福祉を守るために特集会グループは全力で取り組む覚悟です。最後に私のこの奄美訪問で特集会の全職員に私の奄美の医療にかける熱い思いを話し、一人一人と握手し、記念に写真を撮っています。私が職員に話した一端を皆様にご紹介したいと思います。私は筋力は弱く、寝る時も手も動かせない。せめて歩けるようになりたいが、座っているだけでもなかなか思うようにいかないから、今の皆さんがいかにいかに皆さんが幸せかが分かるはず。私から見ればそばでおそばですね、食べるそばでも食べるだけでも幸せなこと。皆さんは歩けるし、食事をできるだけでも幸せだから、必死に患者さんのために尽くしてほしい。私は手足も動かないし、呼吸も食事もできないが、頭だけはしっかりしているから、世界中に病院を作る構想を寝ても覚めても考えている。そして誰にも負けないようにしようと毎日頑張っている。頭で仕事をしているから他の人にできないこともできる。これから2年間で15病院、5年間で30病院を着工しながら開発途上国にも病院を作っていきたい。ケンブリッジ、ロシア、東南アジアなどの世界200カ国に病院を作る計画を立てている。私は欲も得もない。離島僻地の医療を良くすると同時に開発途上国の医療を良くするために必死に頑張りたいから協力してほしい。私は動けないが痛くも痒くもないことに感謝して頑張っている。まず生きていることに感謝すべき。それから人のために働けることに感謝すべき。私も毎日精一杯いっぱいで生きている。まず多くの弱っている人を助ける病院であってほしい。体の弱っている人や精神的に弱い人を助けるためにしっかりと理念に基づいた行動をしてほしい。それから医療技術と接遇の勉強をしてほしい。皆さんが多くの患者さんを癒し、皆さん自身も幸せになってほしい。私は皆さんと一緒に多くの弱い患者さんに役に立つことに喜びを感じている。私は15年前に那瀬病院を作り、今日ここに来れたことを感謝している。仕事の報酬は仕事です。やりがいと人に役立つ喜びだけです。そう思って頑張ってほしい。私が医療に少し貢献ができたことは皆さんのおかげです。私は皆さんと付き合ってよかったと思っている。皆さんも特集会グループで働いてよかったと思えるように頑張ってほしい。奄美の病院は一番優しくて良心的な施設であると言われるように頑張ってほしい。人生は義理人情と愛と人のつながりが一番大切です。人生はいかに人の役に立つか、まず親の役に立つようにすべき。人を思う心と愛する心はまず親から始めるべき。親孝行
が基本だから、親に仕送りをすると幸せになるはず。親孝行が基本だ。私は世界一親には迷惑をかけたが、世界一親孝行もしたから幸せだと思っている。皆さんの預金通帳に1万円ずつ増えても何も変わらないが、1万円ずつ両親に送ると、そのお金は10倍の10万円以上の価値がある。おじいさんおばあさんのいる人は、おじいさんおばあさんに1万円ずつは送ってほしい。皆さんが仕送りすると兄弟もするようになる。お父さんお母さんと同居している人は、一人暮らしをすると家賃や食事代で最低7万はかかるはずだから、生活費として5万円、両親に1万円ずつ2万円、合計7万円は渡してほしい。それに今まで育ててくれた分も利息をつけて返すべき。私は育ててくれた分に利息をつけて返した上に、弟3人も医学部を出した。親には恩を返すべき。人の道は親孝行と郷土愛だから、その基本を忘れてはならない。毎月毎月両親に仕送りをして絆を確認してほしい。親孝行すると多くの人を幸せにすることができるようになる。道は開けてくる。お金は人のために使うべき。人といっても皆さんは親のために使うべき。私はアフリカや東南アジアや貧しい人のために、病院を作るためにも使いたい。皆さんも私に協力してほしい。モラルの高い方が勝ちます。私はこれからが人生の勝負です。一緒に夢を実現しましょう。私は奄美の全職員にこのように伝えてまいりました。私はノーベル賞を受賞なさった京都大学の山中伸弥教授と8月にお会いしました。山中教授は高校生当時、進路に迷っている時に私が書いた「命だけは平等だ」と、岸和田特集会病院の井村和清先生が書かれた「飛鳥へそしてまだ見ぬ声」を読み感銘を受け、医師になる決意をしたと涙ながらにお話ししてくださいました。山中教授の進める再生医療の研究に特集会グループも関連施設となり、全面的に協力していきます。近い将来、私の病気も必ず治ると信じています。その時はすぐまた奄美に帰ってきたいと思っています。それまで皆様も元気で頑張ってください。本日ご臨席の皆様、また本日は出席できずとも長年ご協力してくださった奄美全群島の皆様方、長い間本当にお世話になりました。今後とも奄美発展のために命がけで取り組んでまいります。特集会職員とともに皆様のご協力を付してお願い申し上げます。本日は心からのおかげ誠にありがとうございました。今、主人は現在8つの病院を工事中です。頭で仕事をしていますから、誰にも負けない仕事を今からも続けて、命のある限り続けてまいりたいと申しております。本当に今日は皆様、こんなにたくさんの方にお出迎えをいただきましたことを心から御礼申し上げます。ありがとうございます。本当にありがとうございました。感無量でございます。少しだけじゃあ私の方からも、はい、よろしくお願いします。一言申し上げさせていただきたいと思います。この度明日竣工式がございます。ゆいの家グループホームでございますけれども、9人ずつで、2ユニットでございますから18人のお世話ができるように施設ができました。
明日はその竣工式でございまして、どうぞお時間が取られる方はどうぞご見学がてらお遊びにいらしていただけたら大変ありがたいと存じます。今私もここに来る途中で見てまいりました。大変温かくとてもいい材料を使っていただいて、徳山建設さんに作っていただきましたことを心から本当に感謝申し上げております。これも大下町長をはじめ福祉課、そして行政の皆様方のお力添えと議員の先生方の本当に思いから、できたことだと存じます。本当に心から皆様にお礼を申し上げ、感謝を述べ、大変そしてございますが、皆様方のご健勝とご多幸を心からお祈り申し上げまして、お礼のご挨拶にさせていただきたいと存じます。本日はどうもありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。明日岡線の方にですね、ゆいの家という新しい施設が誕生いたします。その竣工式がございますので、お時間がございます方はぜひ、お足元を進めていただければと存じます。ありがとうございました。それではここでですね、町を代表しまして職員から花束の贈呈でございます。理事長並びに奥様、どうぞ前の方によろしゅうございますでしょうか。それでは代表の職員の方、どうぞステージの方へお願いいたします。ではゆっくりとお願いしますね。今日は本当にありがとうございました。9年待ちに待った理事長が帰ってまいりました。愛嬌を受け、本当にありがとうございます。理事長お帰りください。奥様の方お願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございました。改めて、こうして理事長をお迎えしました。どうぞ皆様大きな拍手をお願いいたします。先ほど申し上げましたようにですね、理事長は沖縄を皮切りに与論島、沖永良部、徳之島、そしてこの後喜界島、奄美大島の旅が続きます。支援の皆様、また理事長を待っている方々たくさんいらっしゃいます。このお時間で、理事長は中座ということになりますが、どうぞご了承ください。秀子夫人並びに美香夫人がですね、こちらの席にいらっしゃいますので、どうぞご理解をいただければと存じます。それでは久しぶりに帰ってこられました理事長に改めて大きな拍手を持ちましてですね、理事長をお呼びしたいと思います。では本当に皆様よろしくお願いいたします。本当にありがとうございました。理事長がお元気なこと、そして理事長に会えることが私ども徳之島、奄美の誇りでございます。理事長の元気が私たち当人の元気であり、私たちの誇りです。どうぞいつまでも理事長元気で私たちのふるさとを見守り続けてください。本当にありがとうございました。特集会グループでございますが、先ほど秀子夫人の方から病院の施設の数が約96という紹介がございました。関連施設を入れますと、今世界には430の関連施設がございます。430
日本ではもちろん医療施設、医療機関では第1位の団体でございます。世界で見ますと世界で第3位の団体ということでございます。本当に大きな団体を、背負って立つ、理事長でございます。私たちの徳之島、また奄美、鹿児島、日本の医療